しゃみをねしまして、くしゃみの我慢をした時の出た声がおもろすぎるっていうので、弟のデリシャスニキに突っ込まれたんですけど、それがヘチ。聞き取れましたか？ヘチマのヘチね。綺麗にヘチマのヘチっていう発音してて、それがくしゃみのこう擬音で、まあハクション、ヘクション、ベクション、フェッシーみたいななんかあたしんちのネタありますけど、フェッピーみたいな、いろいろあるけど、ヘクションが超省略されてヘチ